館内に飾られている一輪の花、よく来館された方々からは心が潤いますねとお褒めの言葉をいただきます。その都度すかさず地域の方々が植えてくださいましたとお伝えし、花いっぱい運動から地域の絆を育むという公民館ビジョンをアピールさせていただいております。2011年、平成23年に始まった花いっぱい運動、土おこし花植えとおよそ20名ずつの緑ボランティアの方々にご協力をいただいております。当日の時間はおよそ1時間程度ですが、集まった皆さんが作業しやすいようにと前の花を抜き取る作業や水はけ環境、プランターを集める作業などは、土合公民館花と緑の会代表の斉藤様をはじめ有志の方々が見えないところで動いてくださっています。今年もこの作業、実は前日の日曜日に行われました。いよいよ令和4年春の花いっぱい運動の開始です。土おこしは予定していた日が雨のため、翌日予備日の実施となりました。ブルーシートを敷いておよそ10のプランターの土を一度集め、肥料を加えてかき混ぜます。これが土おこしです。なかなか力のいる作業ですね。の入れ替えが終わったプランターは元の位置に戻され、花植えを待つばかりです。シンボルツリーの欅の周りや公民館建物、土合支所建物に沿ってプランターの準備ができました。土おこしが終わったその日、緑推進課を通してお店から花の苗400株が届きました。やはり緑ボランティアさんが集まる前に花の位置をレイアウトし、ポットを並べています。花植えの日も約20名の方々が集まってくださいました。丹精込めるとはこのようなことを言うんでしょうね。掲示板前も花植えが終わったようです。駐車場側にも植えます。玄関側の作業が終わった皆様も手伝いに回ってきてくださいました。仕事が一段落し、集合写真です。皆さん、いい笑顔ですね。緑ボランティアの皆様のおかげで、公民館に訪れた人は思わず笑顔になります。皆様、大変お疲れ様でした。そして、ありがとうございます。
あ、そうだね。うん、コリオスね。はい、2、3日前に何もなかったのが、お花がいっぱい植わって、あの植わるととっても綺麗です。そして心も華やぎます。それと同時にこれをやあの植えてくださった方の、あのご苦労も感謝しますね。本当にいい場所ですよ。こういう場所ってあまりないです。この住民じゃないですよ。向こうの奥もなんです。さき先生にはね、あのお世話になったんですね。はい、しっかり。よかった。ここだけ日陰っていうのがまたね、かわいいですね。あ、今のところね。今のところ。ね、もうちょっと日の当たり具合もちょうどいいんですかね。早く花いっぱい運動で植えたのが、なんかここに。そうなんですよ。元気にすごいですね。本当これはこっちが元気をもらう。道路側の馬頭観音のところにも花が植えられました。水やりをしてくださっているのは椎野さん。いつも花いっぱい運動にもご参加くださっている方ですが、実はこの方、いつの間にか公民館の花植えに協力してくださっている方です。建物の東側、北側に約32株のアジサイが季節には咲き誇っていますが、この水やりをしていただいている椎野さんが休日等に植えてくださったものです。今でこそ見事に成長し大輪の花をつけていますが、ご自宅の畑で苗を成長させ、公民館の敷地に植え付けてくださいました。ここまで来るには3年かかったというお話です。今では白やピンク、青などの約7種類のアジサイが次から次へとその存在を知らせるかのように咲いています。椎野さんはアジサイの他にも建物の東側にダリアや、夏の初めにはひまわり、秋の初めには菊、季節に応じてさまざまな花を植えてくださっています。サークル終了後の道行く方々も思わずアジサイに目を奪われているようです。知恵公民館はまた素晴らしくたくさんいろんな花があってね、もうね、心が安らぎます。すごい素敵です。ありがとうございます。花いっぱい運動で育った花や敷地内に咲いた花はロビーのテーブルや階段など館内の至る所に飾らせていただいております。斉藤さん、ありがとうございます。よく気づきましたね。うん、なんかこの間来た時ダメだと思って。あ、本当にそうやってね、植えてくださると助かりますよ。暇だから。いやいや、暇な時もあるけど、暇な時って言うんだ。ありがとうございます。ありがとうございました。枯れた花に気づくとご自身で持ってきてくださり、いつの間にか植えられているのは斉藤さんのような方がいらっしゃるからですね。斉藤さんはじめ有志の方々は草むしりにも来てくださいます。花いっぱい運動から数週間後、花植えに参加された方にお話を伺いました。でうちの公民館、とってもいつもお花がきれいに植え替えられてるっていうのはとっても嬉しいし、誇りに思いますね。自慢になりますよね。うん、いつもきれいにして、なんか自分たちが植えてるんですけど、本当に自慢になります。うん、私は普段公民館の、あの垣根っていうか、あのお花植えてあるところが通り道なんですね。だから孫と通ることもあって、これおばあちゃん植えたんだよって言うと孫も自慢げに喜んでくれます。あの花植え、ご夫婦で参加されてる方もいるんですよね。うちもまだ
会社行ってるんで2人で参加できるようになったら嬉しいです。もう少し自分が公民館を利用できる、まあ、元気なうちはいろんなものを利用して公民館活動ボランティアでいろいろなんかお手伝いできたらいいかなってそんな感じで毎日を過ごしております。皆さんもどうぞ公民館にいらしたら綺麗な花を眺めながらなんか過ごしていただけたら楽しみにしております。皆さん来てる方こうやって花瓶にお花が刺してあるのを結構気がついて、あ、新しい花になってるとか、これ綺麗だねとかって皆さん結構喜んでますチューリップなどは学校では結構咲いてるようですが、ここへ来て私たちが植えたのが成長して花が咲いてくれるととってもいい感じがして楽しみにして見ております。私たちは花を植えるだけなんですけれど、男の方がいろいろ最初の土の作ったのをちゃんと植えるだけの状態に 何日もかけてしっかりやってくださって、私たちに植え方も指導してくださって、なんかこれだけの花ができてるんだと思います。本当に感謝しております。公民館で野裏に咲いてるアジサイとかなんか取ってこうテーブルの上に飾っていただいてると、なんかすごくいい感じがします。季節を感じて大変いいことだと思います。これからもよろしくお願いします。ありがとうございます今日はいいお話聞かせていただきましてありがとうございました。いいえ、私ましてまた花いっぱい運動引き続きどうぞよろしくお願いいたします。はい、楽しみにしております。公民館に来て、花がきれいに咲いているのは自分でも楽しみですが、皆さんがまたきれいだと言ってくれるのも励みになります。公民館は私の第二の人生の学び屋として来ています。書道、水墨画、サークル活動をさせていただいているので、恩返しのつもりで花植えを実施しております。もっとサークル活動をしている人にも参加していただきまし、いただきたいと思いますが、もっときれいな公民館に、なると思っております。笑顔の素敵な斉藤さん、花いっぱい運動立ち上げてくれてありがとうございます。これからもどうぞよろしくお願いいたします。毎回花と緑の会ボランティアの皆様に花の植え替えをお手伝いしていただき感謝しております。皆さん花が大好きなんですね。楽しそうに作業してくださいます。また花植え後も肥料や水やり除草とお手伝いいただき、おかげさまで公民館を訪れる方々が楽しませてくださっております。これからも多くの皆様に花植えに参加していただきたいと思っております。皆様の参加をお待ちしております。咲き終わった花がらを取り除く作業や毎日の水やりは公民館職員も頑張っています。生き生きした花に生け替えます。土合公民館は花いっぱい運動や近隣の学校との連携などを柱としたつながりづくりを目標に公民館ビジョンを推進しています。これからも地域とともに歩む明るく親しみの持てる公民館として皆様どうぞよろしくお願いいたします。